OK。ポールで食ってきたな。オッケー。うわ、死ぬや。よっしゃ、入った。うわ、危な。皮一枚でしたね。でかいっすね、このクロダイ。目がちょっとなんかやばいけど、でも魚体綺麗ですね。水温結構ね、冷たくなってきましたけど、ちょうどいい感じしますね。おお、よいしょ。OK。今日はね、チリングでシンカーをね探したことある方だったら一度はね目にしたことある人も多いんじゃないでしょうか。とあるメーカーさんから、試供品というか商品いただきまして、こちらのねシンカーですね。ポアソンのティアドロップシンカーの、13g、9.5g、6.5g ですね、をいただくことができましたというか、お声掛けいただいて送っていただきましたんで、はい、今日はぜひねこちらのねティアドロップシンカー使ってみたいと思います。で一旦ね9.5g から投げていこうと思うんですけど、フリーリーグの、シンカーなんですけども、愛がついてるタイプとは違い、シンカーの中にですねこうやって糸を通していくタイプになります。こんな感じですね。斜めに通るような形になってます。でこれのメリットとしてはやっぱりその糸に触れている部分が大きいから結構シンカーのね、感触っていうのがね伝わりやすいっていうのと、あとは形状で言うと、丸底になってるんで、感度がいい、接地面積が大きいんで、あとねここにスリットが入ってるんでコロコロ転がらないっていう仕様にもなってます。江戸川放水路だとねそんなにそもそも平べったいんで転がらないんですけど、例えば旧江戸川のねゴロタの際とかをねやろうとした時に、こういうスリットとかがあったら便利なのかなというふうに思います。でね値段がね結構安かったんですよね。25個入りで1500円とか1700円とかそこら辺だったんで、結構ね、お買い得なのかなというふうに感じましたね。なんでシンカーをね大量購入したい方はねぜひおすすめですね。ちょっと釣ってみないとね使用感とかもわからないと思うんで、今日はとりあえずこのティアドロップシンカーをですね使いながら、釣りをしていって、ちょっと全体的な評価とかをしたいと思います。アーバンシュリンプ 2.8 の淀川スペシャル、これでいきたいと思います。こんな感じですね。そしたら、シンカーストッパーを下まで下げると、シルエットはこんな感じですね。なんかここの収まりがいいですね。くぼんでるんで綺麗につけられますね。これを投げていきたいと思います。今日のねタックルはですねリールが、レボウルトラキャストウェイトフィネスで、竿が、ゼニスのシュレムクロス、B744ML ですね。はい、それではちょっとね入水しながら、今日は A ガード、今日はというか A ガード持ってないんで、膝ぐらいまでしか浸からないですけど、江戸川放水路はね結構遠浅なのでそんなに浸からなくてもね
結構ぐいぐい前に進むことができるんで、20メートルぐらい入ったんで投げたいと思います。はい、今はね下げ止まりぐらいですね。下げ潮入ってて、もうすぐ潮止まりなんじゃないかなと思うんですけど、そこからねまた上げてくるとね試合になるかなとは思うんですけど、今日はねちょっと上げを堪能できるまでねちょっとやれないんで、なんとかしてねこの 1,2 時間ぐらいで釣りたいんですけど、どうでしょうか。飛距離はね確かに出るんですけど、フリーリグのシンカーと変わらんぐらいかなですね。そもそもフリーリグっていうのが飛距離重視のリグなんで、それぐらいは飛びます。で今これ鉛使ってるんですけど、鉛の 9.5 ね結構そのスリム型のねフリーリーグの合い付きのシンカーだったらね、鉛だとやっぱちょっと感度悪かったりするんですけど、結構ね何やってるか分かりやすいですね。やっぱそれは形の影響があると思うんですけど、ボトムで今かきがこう当たってるなとか抜けたなとか、そのかき背のね高さまでね分かるぐらいですね。すごいかき多いねというか、さて当たったな。マジかよこれはチヌやな。こんなのってなんかねいまいち釣れる感じがしないですね。食った巻きで食ったぞ。よっしゃ釣れる感じしないとか言ってたら来たよ俺の推測って全然当たらないんだなって思った。ちょっとねシンカーはねフリーリーグシンカーでいただいたシンカーではないんですけど、ちょっと巻きだったんでね。オッケー結構引くな。うわマゴッチやん、でかっ。これマジか、でかすぎやろこれ。こんなでかいマゴチ東京というかマジでうまそう。でかまごやん。うわすっげえこれでっかはい、というわけでむちゃくちゃ大きいマゴチ釣れましたね。でかいねこれ。頭50センチぐらいあるんじゃないこれ。
ちょっと測ってみますか。20、47ぐらいですかね。50近くありますね。ほんと運のいい孫地ですね。ちょっと今日はクーラーボックスがないんでリリースします。うわ、食べたこれ。ほんとでかっ。はい、 See you。どうですか？当たります？当たりはあるんですけどちっちゃいですね。なんかさっき釣ってましたけどね。あの人ですか？はい、おお。ヒビで。チューニング結構やります？あ、もうチューニングオンリーです。あ、チューニングオンリーですか？ちょっとなんか教えてほしいんですけど、いやなんか会社さんからねこういう商品もらったんですよね。こういうタイプのシンカー、中に通すタイプのなんていうの？これポワソンっていうやつのなんかポワソン私よく使ってますよ。本当ですか？はいはいはい。あ、でもビフ的リグみたいなやつですチューニングじゃなくてロックフィッシュで使ったかな。あでもこれ全然使えますよ。使えます？よかったら1個どうぞ。ありがとうございます。全然むしろこことかめちゃくちゃいいんじゃないですか、多分。あ、マジですか？ただあんまり旧エドみたいなに規制がちょっとあってやりにくい。やりにくい。ああ、ヒットシーンから撮りたかったあ、結構でかいっすね。走るな、ここのきびれ。なんだこれすげえ。おしゃべりしてたら釣れたよ。ごめんなさい、ちょっとロッド。あ、どうぞ。人が釣ってるの撮るおもろいっすね。いいですか？いや、ワームっすね。ワーム？一回切りますか？てか対抗えぐいっすね最高やばいっすね。ポワソンのシンカーで。そうですよ。ポワソンのシンカーで皆さんフィーチャリング。はい、というわけでね、今回ポワソンさんからいただきました、ティアドロップ型のフリーリグシンカー、今回ね 6.5g、9.5g、あと 13g をね、使わせていただきました。はい、感想としましては、大変ね感度が良くて、特に、小規模河川の、軽いねシンカーを使う場合に、軽いの使いたいけどでもボトムの感触明確に欲しいよっていう場合は大変ね、重要になってくるシンカーかなというふうに思いました。逆に、旧江戸川放水路なんかのゴリゴリにねかきせが入っていて、特に旧江戸川なんかは駆け上がりのところにかきせがびっしり入っているようなところだとやっぱりね、こういうタイプのシンカーは根がかりが増えます。やっぱりねシンカーボトムからのねシンカー部の高さがねそんなにないんで、フックでの根がかりも増えるし、あと、シンカーのなんだろうスタックしちゃうというか隙間にっていうのも、あるかなというふうに思います。なんで、そこまで爆発的に増えるわけではないですけど、普通のフリーリーグシンカーと比べて優位性っていうところは、そこまでね考えられないかなっていうふうにも思いました。ただ、旧江戸川で1個使うとしたら、ゴロタギはですね、こちらね、スリット入ってて転がり防止になってるんで、実際私もね、ゴロタの上にシンカー乗せて、どっちが転がるかって試したんですけど、やっぱりね、途中でピタって止まってくれるんですよ。だから、そういったね、本当に真横に投げたりとかする場合だと、こういったシンカーの方がね、いいのかなというふうに思いました。あとお値段ね非常に安いんで、25個で、1500円から1700円ぐらいで売ってたので、大変ねお求めやすい価格となってるので、なんだろう、いっぱいねシンカーなくしちゃう方とかあんまりね環境的には良くないですけどね、お財布面ともね相談して、こういったシンカー買ってみるのもいいのかなというふうに思いました。ただポワソンさんね普通のフリーリーグシンカーも出してると思うんで、このティアドロップタイプのねシンカーに関わらずですね、ポワソンさんのシンカー非常にね、クオリティ高くて、コストパフォーマンスが良いシンカーを販売されていらっしゃいますので、ぜひね、気になる方は、Amazon で売ってますんで、見てみてください。はい。なんか商品をね買うとねこういう手紙が入っててねすごくほっこりしますね。なんか可愛い字ですよねなんかすごい可愛いらしい字で、丁寧にねメッセージ書いていただいてるので温かい気持ちになりますね。私はねこういう日本のね
会社のこういうところが大好きです。はい。ということで、本日は、ポアソンさんからいただいた、ティアドロップ型フリーリグシンカー使ってみたということと、あと、一級建築士ね、終わったんで、これからちょっとね、動画投稿頻度を増やすというか、釣りに行く回数をね、ちょっと増やして、この秋のシーズン残りね、楽しんでいけたらいいなというふうに思います。皆さんもね、急に寒くなりましたけれども、体調等気をつけて、釣りに行ってください。はい。ということで、本日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。